絵を見ながら質問を聞いてください。矢印の人は何と言いますか？ 1 から3の中から最も良いものを一つ選んでください。友達が傘がなくて困っているようです。何と言いますか？ 1、傘、借りてくれない？ 2、傘、貸したらどう？ 3傘、貸そうか？